力を行使せよ。救急如律よ。苦しみを味わいなさい。一瞬で仕留める。夢すむ完成よ。後悔を糧にしよう。光の旋律を紡ぎ出すこれは愛の蝶この苦しみを味わいなさい。絶命の毒汁操りたくなレイバク金より多くの赤い糸を結ぶぞ。ルリーロ特別な演奏よ。光の旋律を紡ぎ出す皆と我らエリシ6本少女。ャ夢すむ完成よ。特別な演奏よ。光の旋律を紡ぎ出すわ。ルリーロ特別な演奏よ。より多くの赤い糸を結ぶぞ。打開はっお休みの時間よ。皆と我らエリシ光の旋律を特別な演奏よ。レイバク金